ができます。出口は左側で、なおホームが短いため、1号車のドアは開きません。お降りのお客様は3号車、4号車、5号車のドアよりお降りください。カメラ撮ってくれる。あ、こっちだった。くしゃくしゃしてるとそれっぽいんですよ。前焼きおにぎり焼いてる人がいたんだけど、焼きおにぎり。あれはね、なかなか焼けない。